2018年、4年に一度のサッカーの祭典がロシアで行われる。6大会連続での出場を決めた我らが日本代表各選手たちは、本大会に臨むに13名に選ばれるべく、しのぎを削っている。現在行われているエアフィー -1 サッカー選手権2017には、23名の国内組選手が日本代表として選出。これまで日本代表にあまり招集されていない選手も多く、今シーズンの活躍を受けて初招集となった選手も多数いる。日本代表を率いるバイト、ハリルホジッチ監督にとっても、今大会で多くの選手が結果を残すこととなれば、選手選考に頭を悩ませる可能性もあるだろう。もちろん、日本代表を応援する人にとっても、悩ましい状況のはず。お気に入りの選手がメンバーに入るのかどうか。選手のコンディションやパフォーマンスの良し不調など、見極めたい方もいるはずだ。誰しもが一度は考えたことがあるであろう、自分が選出したスペシャルな日本代表。5月末の本大会に向けた発表の前には、必ずに13名を選んでみるはずだ。自分が選んだ日本代表を戦わせたらという妄想もするに違いない。高さが欲しい、スピードが欲しい、いいキッカーが欲しい。様々な思いが皆さんあるはずだ。そして、理想のチームを指揮してみたいとも思うはずだ。理想の日本代表を指揮してみたいというサッカー好きの思い、そんな夢が叶うのが、VB チャンピオンズ 2.0 からフットボールクラブマネージャーから、以下、VB チャンピオンズ 2.0 だ。VB チャンピオンズ 2.0 では、日本代表登場キャンペーンを実施。現在は総勢32名の日本代表選手がゲーム内に登場している。VB の選手はポジション適性や14種類の能力値、スキルなどで特徴付けされており、フォーメーションやキッカーの選択などと組み合わせることで、手軽に深い戦略性を楽しむことができる。さらに、選手がレベルアップするたびに好きな能力値に割り振れるポイントがもらえるため、自分だけの日本代表を作り上げることも可能だ。